どうか慎重に。はっ、湖中の天。はっ、どうしたの。これでどうだ。それいけ驚け。ふふん、わあこれととキラキラキラっと。さあ絵の中へ。えっはっはっひらめきました。力を貸して。私の後ろにその枷を解き放て。湖中の天。